います。ママナカンパニーのマタタンです。今日はいつもこの沢ですけど、沢でちょっと先に焼き場を作ってるんですけど、どうしてもやっぱり山からこう土が落ちてくるんで、ちょっと平らにして少し補強してきちっとした焼き場を作りたいなというふうに思います。じゃあやっていきますのでよろしくお願いします。
はい、今日は沢の焼き場ですね。少し少しというかだいぶ斜めになってましたから、削って平らな場所を作って踏み固めました。今までどうしても、斜めなんで当然なんですけど、下にずっと転がって落ちていく状態だったので、今日も落ちる場面はありましたけど、普通通り今からここで焚き火っていうか片付けはできそうだなというふうに思います。沢の、真横ですんで、少々大きな火を焚いても火事になるということは心配いりませんから、そういう意味では安心して焚き火ができるということで、今後もやっていきたいと思います。じゃあまた次の動画でお会いしたいと思います。ありがとうございます。